こんにちは、アンドロイドのお姉さんです。私は今から石川県の金沢に行ってこようと思います。乗車していくのは関西と北陸を結ぶ特急サンダーバード。今日はこちらに乗って金沢に向かうのですが、サンダーバードは来る3月16日、北陸新幹線の延伸開業に伴い、運転区間が大阪から福井県の敦賀間に短縮されます。よって金沢行きのサンダーバードは消滅してしまうのです。敦賀で新幹線との接続はあるものの、関西からはちょっと不便になってしまうサンダーバード。あと何回乗れるかなと思いながら乗車していきます。今日はちょっとリッチにグリーン席、平日ガラガラです。冬の金沢ということで、ちゃんとスノーブーツ履いてきました。途中、北陸新幹線の高架と並走する区間も。いつも気になってしまう加賀温泉の巨大な観音像。約2時間30分で金沢に到着。1月1日に発生した地震で被災した石川県ですが、被害の大きかった能登半島の奥能登エリアからここ金沢は100キロほど離れていて、位置関係でいうと東京から群馬県の高崎まで行けるほどの距離なので、被災状況も能登と加賀では大きく異なっています。それにもかかわらず、地震があったから今は石川県に行くのをやめようと、キャンセルなどが相次ぎ観光客が少なくなってるのだとか。なので私が来ました。この旅ではできるだけ石川にお金を落としていきたいと思います。観光客を迎え入れれるようになった際には能登半島にも絶対遊びに行きます。今は大変でも北陸随一の観光地である金沢、駅を降りるとおもてなしムードを感じます。その一つに駅前で観光客を迎え入れてくれる金沢のシンボル鼓門があります。金沢の伝統芸能である能楽で使われている鼓をイメージして建てられた立派な門。これを見ると金沢にやってきたなという感じがしますね。そして駅から続くこのガラス張りのもてなしドーム。弁当を忘れても傘忘れるなと言われるぐらい雨が多い金沢で、駅から出た少しの間だけでも雨に濡れぬよう傘を差し出すというコンセプトで作られたおもてなしドーム。このような心のこもった駅作りで、金沢駅は世界で最も美しい駅14選に国内で唯一選ばれたこともあるのです。石川県観光 PR マスコットキャラクター百万さんも可愛いしね。さて、バスチケットを買うため観光案内所を訪れてみたのですが、地震の影響で自動ドアが使えなくなってしまっています。震源からある程度距離は離れていたものの、地震の影響は計り知れません。はい、ありがとうございます。降りるときにドライバーさんに見せる。とりあえず市内観光に便利なバス1日乗車券をゲット。金沢周遊バスは金沢駅を起点に市内の主要観光地を循環しているバスです。金沢は基本的に小さな町なので、ほとんどの観光名所を歩いて回ることができます。とはいえ今日は徒歩で節約などということはせず、バスにガンガン乗っていきます。10分ほどでまず最初の目的地に到着。
やってきたのは金沢市民の台所として長年親しまれてきた近江町市場。石川県では毎年11月6日がカニ漁の解禁日で、冬の期間はこちらの近江町市場も大いに盛り上がります。ただやはり地震の影響と平日ということもあり、観光客は少なめ。開設300年を誇る歴史ある近江町市場なんですが、実を言うと観光地化ナイズされすぎてて、大阪でいう黒門市場みたいな、ぼったくりと言われてたこともあるみたい。けれど震災があって値段適正価格に戻ったという噂が。そんな近江町市場で大人気のお寿司を食べましょう。普段なら 1,2 時間待ちは当たり前と言われるもりもり寿司。10組待ちということで思ったより早くは食べれそう。受付を済ませしばらく待ちます。その間にカニとか見ちゃったりなんかして、お金使うならカニ買うのが一番手っ取り早いよね。カットしたらお鍋入れたら赤くなるから。なるほど、すごい元気。あーすごい。じゃあそれ2匹カニ26,600円でした。食べて復興支援だ。散財をしてもりもり寿司に戻ったら、お一人様優先ですぐ入れました。待ち時間でいうと20分ぐらい。ここは回転寿司なのですが、基本的にはタッチパネルで注文します。吟味して高そうなやつを選びました。これがブルジョア人。一貫からでも頼めるのが嬉しいですね。あとウニも、ノドグロのあら汁も、アワビ。食感がコリコリで今いいものを食べてるって感じがします。続いて生ズワイガニ。これどうやって食べればいいんだろう。カニ食べるの得意じゃないんで、あんまり人と食べたくないかも。でも美味しい。一貫600円するウニ。やっぱ北陸の魚美味しいよね。これでもかなり安いんじゃないかなと思っちゃいますよね。昼から結構食べちゃいました。まあブルジョア旅なのでこれぐらいどうってことないです。ちなみにもりもり寿司カード使えませんでした。ごちそうさまです。お寿司代を1万円札で払ったんですけど、ブルジョアジーなので端数残るの嫌いなんで、端数全部募金しました。さて次の場所へ移動しましょう。無知ゆえに逆方向のバスに乗っちゃって、1キロほどの距離を30分ぐらいバスに揺られていました。そしてやってきたのは金沢を代表する茶屋街の一つ、東茶屋街。加賀百万石の城下町として栄えた金沢は、約430年もの間大きな戦乱に巻き込まれることもなく、そして戦時中の空襲からも免れたおかげで、古い建物やこの石畳の町並みが今でも残っています。そもそも茶屋街とは、芸妓遊びなど大人の社交場として栄えた江戸時代からの歓楽街のこと。金沢には現在、東茶屋街、和江町茶屋街、西茶屋街の3つの茶屋街があります。ここ東茶屋街がお店も多く、観光地として一番有名ですが、
茶屋建築の特徴の一つに、この独特な赤色があります。柔らかい赤をまとった外観は、ベンガラ塗りといい、土から取れる酸化鉄の成分を使った塗料で塗られています。インドのベンガル地方から伝来したことが由来とされています。そしてこの格子も面白くて、よく見ると一本ごとに台形の形になっていて、外からは中は見えず、中から外が見えるマジックミラーのようになっているのだとか。そしてこちらの建物は国指定重要文化財にも指定されている1820年に建てられたお茶屋。一元様お断りの文化があるお茶屋の内部をここでは見学することができます。室内を見てみると金屏風にベンガラ塗り、芸妓さんのステージも。この豪華絢爛さを見てわかる通り、かつては財力のある人だけが入ることを許された花街なのです。入館料は500円、中でお茶をいただくこともできます。それにしても今日全然雪降らないですね。むしろ歩いていると暑くなってきたので、ソフトクリームでも食べることにしましょう。今回ブルジュアジー旅ということなので、普通のソフトクリームじゃなく金箔ソフトです。今の私にぴったりのこの輝き。金屏風を背にして金箔ソフトを食べます。金箔の味はというと無味無臭。ただ欲張って食べると銀歯の味がします。名物なので一度食べたらもういいかなと毎回思うのですが、なぜか来るたび食べてる気がします。金箔ソフト、かわいい。というわけで日が暮れる前に移動していきます。バスの車窓から金沢城の石垣が見えました。ちょっと気になって近くまで行ってみると、石垣が崩壊している場所が。金沢城公園は地震の影響によりしばらく臨時閉園していましたが、1月20日に再開。ただ未だ数箇所は立ち入り禁止になっています。さて次にやってきたのは金沢21世紀美術館。ここは様々な現代アートを展示している美術館で、金沢を代表する観光スポットの一つです。現代アートというと少しとっつきづらいのかなという気もしてきますが、博物館に入る前の公園にもこのような現代アートが展示されており、アートを体で楽しめるという感じになっています。パーソナルカラー診断みたいな遊び方もできます。青がいいからブルベかな、知らんけど。そんなことをしつつ中へ。ここでも入場料を払って観光復興支援と思っていたら、なんと地震の影響で中の有料エリアには入れないみたい。というわけでかの有名なスイミングプールにも今は入れませんでした。ただ無料開放をしているエリアは自由に行き来できるので、考え方によっちゃ結構お得だったりするかも。完全ではないにしろちょっとした現代アートも楽しめます。美術館内のショップは営業していて、少し覗いてみることに。そうするとちょっと前から欲しかったもの見つけちゃって、ハトラっていうブランドのアクセサリーなんですけど、これは本当個人的な買い物というかあれなんですけど、このイヤカフを買いました。なんだか耳のタグで管理されているロボットみたいな感じがしていいですよね。
ハトラって前のアンドロイドコスチュームを買ったブランドで、未来感がちょっとツボなんですよね。それが今回21世紀美術館とコラボしてたみたいで、ついつい個人的な買い物をしてしまいました。まあ経済を回すっていうのも大事だと思うのでね、満足です。6時近くになり、もうそろそろ日も暮れかけてきた頃、しくった。日本三名園として有名な兼六園にやってきたのですが、普通にやってませんでした。というのも冬はライトアップがあると聞いていたんですが、今年は地震の影響で中止になってしまったみたい。まあ予定を変更してご飯でも食べに行くことに。イルミネーション見れずに残念と思ったら、街中なんかイルミネーションしてました。100万石通り。高級店や百貨店などが立ち並ぶこの辺りが金沢市の中心。ここら辺を歩いていると思ったより都会でびっくりします。そして金沢らしいイルミネーション。晩ご飯は渋めのここで食べることにします。金沢おでん高砂さん。金沢おでんの老舗らしい。なんとメニューに値段書いてません。食べたいものを選ぶ、ただそれだけ。考える前にまずレモンサワー。とりあえず大根と卵はマストで、つみれと車麩と筋を注文。大根は出汁がしみしみ、車麩ももうジューシーです。ジューシー。追加で銀杏とバイ貝。銀杏大好きなんだよな。このちょっと苦みのある感じがたまりません。あと酒のつまみにぬた。イワシとニラと白味噌をあえた感じかな。高知名物のぬたとは少し違うような。いやー、金沢おでん美味しかったな。やっぱ寒い地域で食べるから余計美味しいんだろうね。そして料金4700円でした。まあまあ。というわけでホテルに向かうことにしましょう。今日泊まるホテルは近江町市場の近くのこちら、道民イン系列の共立リゾートの宿です。こちらのホテルは被災した方の受け入れも行ってるみたいで、お弁当配布に関するお知らせとかも貼り出されていました。震災から1ヶ月以上経ってもまだまだ大変な方たくさんいると思いますが、せめてここでは少しでも心穏やかに過ごせていてほしいなと思うばかりです。そして今日一泊する部屋はこんな感じ。まあ共立リゾートっぽい作りになっています。うん、コンパクトですね。一人だとこれぐらいがちょうどいいですよね。ブルジョアジーだとしても。そして冷蔵庫にウェルカムサービスとしてささやかなおもてなしがあるとのこと。さすが金沢ですね。水2個と洋梨プリン2個。そしてもちろん無料で食べられる夜泣きそばをいただき、温泉を満喫。これまた無料でいただけるアイスクリームをいただきます。これだから全く共立リゾートはやめられないですね。
というわけでおやすみなさい。朝、なんと6時に起きました。寒い。なぜこんな早起きしたかというと、昨日行けなかったあの場所に向かうため。バスがまだやっていなかったので、ここはリッチにタクシーを使おうと思ったのですが、タクシーのうんちゃんいませんでした。というわけで歩きます。 1.6 キロ。やっぱり歩くとね、金沢のコンパクトシティ感がよくわかると思います。空いてる。そしてリベンジにやってきたのは兼六園。兼六園のオープンは冬は8時からなのですが、あ、無料で45分まで。なんと早朝は無料で開放されてるんです。なんかお金を使うと言いつつ、はい、お得な方へ流されてるような。そして朝のほとんど人がいない兼六園。こちらは兼六園のシンボルとしてよく知られている琴路灯籠、日本足の不思議な灯籠です。これを写真に収めるために普段は行列ができたり。こちらは金沢の冬の風物詩、雪吊り。街中でも結構見かけたのですが、重い雪で木の枝が折れるのを防ぐために柱から垂らした縄で枝を補強しているのだそう。この光景はぜひ雪景色で見てみたかったですね。兼六園は6年ぐらい前に一度訪れたことがあり、その時は若かったのでね、公園見て何が楽しいねんと思ってたんですけど、早朝の静かな兼六園、美しすぎる。ようやく私も公園の良さが分かるようになってきました。朝兼六園、無料だしおすすめです。満喫してたらいつの間にか時間は過ぎていて、ギリギリに。早起きしてお腹が空いたので朝ごはんを食べに来ました。ひらみパンという人気のお店。こちらはビストロ兼パン屋になっています。私はキッシュを注文。カトラリーも可愛いですね。そしてお水ではなくて茶湯がもらえます。なんか丁寧な一日を送れそうな気がしてきますね。キッシュ切ったらぐちゃぐちゃになっちゃった。キッシュはもちろん美味しい。そしてお店の雰囲気もいいから、朝から気持ちが豊かになりますね。セットのティーを注文したら、カップの下からエンジェルと四つ葉のクローバーが。いい朝が始まりそうな気配がしてます。というわけでバスで駅まで向かいます。雨降ってきたけど言いつけを守らず傘を持ってきていなくて、おもてなしドームに守られました。というわけで1泊2日の金沢旅でした。地震から1ヶ月以上が経ちまして、まだ前と同じようにはいかないという現実もありました。けれど、町の人たちや市場の人たちは前を向いて、これからの北陸を盛り上げようとしています。募金をする、観光に行くなど、いろいろな支援の仕方があると思います。私はこれからも私にできる形で応援していきたいと思ってます。というわけで、今回も動画見てくださってありがとうございます。次の動画でお会いしましょう。